油断しないで。相手にとって不足なし。二人とも大丈夫？you
行くぞ。やる。よし、勝利だね。かかってきな。第7幕、サロニアの領主の正体。ここがサロニアよ。ここまでありがとう。私おじに会いに行くわ。それじゃ。よく見ると町全体にテリトリーが張られているのです。じゃあこの近くにテリトリーを張るほどのミラージュがいるってこと？そうなるのです。気をつけるのです。あれ、そういえばランってなんでずっと黙ってるの？寒いって。町に着いたらマシになるかと思ってたら全然寒い。Yeah!
あ、なんか踏んだ。すみません。変なの。なんで猫に毛が使ったの？いや、なんか迫力があったし、ちょっとビビった。初めての街だし、少し周りの人に話聞いてみようか。おい。絶対おかしいわ。こんなうまい話があるわけない。みんな騙されてるに決まってるわ。連邦ってなんだかおっかないと思ってたけど、こんなによくしてくれるとはな。だってよ、クリエイターさえ目指していれば生活がまるっと保障されるんだぜ。こんなことならもっと早く加盟してほしかったよ。あんたら氷柱の崖を通ってきたのか。とんだ命知らずだな。気に入ったぜ。僕、大きくなったら立派なクリエイターになるんだ。おっと、ここから先の港は俺たちの聖地だ。そうやすやすとは通せないぜ、バリーナ。ここを下るとドロップアウターたちが集まる貧民街だ。ま、足を運ぶだけ時間の無駄だと思うぜ。上げられないドロップアウターは貧民街に押し合って見ないふり。それが連邦のやり方なのさ。世の中にはのせのせした相手をやっつけるための必殺技があるらしい。そんな技を使う敵に出くわしたら、俺だったらのせのせをやめちゃうね。今さらクリエイターを目指せと言われても、俺にできることなど限られておるというものだ。私は自分の夢を叶えたいだけなのに、クリエイターを目指さない者は共に生きてはいけないの。してからというもの、サロニアは瞬く間に変わってしまった。領主様は一体何をお考えなのか。最近って話だったと思うんだけど、セイラさんの言ってたことが分かってきたかも。まあとにかく領主ってやつにツインエースのこと聞けるか試してみようぜ。ラーンに行っても無駄かもだけど、話の流れに気をつけてよね。お領主の館はこの町の一番上っぽいのです。レッツゴー。
れと言ったら帰れ。なんで取り合ってもくれないの。あれ、レフィア、あなたたち揉め事っぽいけど、どうしたんだ。ここの領主は私の叔父なの。だから少し話したいだけなのに。誰だろうと領主様に会わすわけにはいかん。はあ、私たちはコーネリア女王よりサロニアの領主様に会うよう言われてきました。これはその証であるコーネリアの書簡です。なんだって。隣国の使者をも門前払いするつもりですか。そうだそうだ、コーネリアから大人の使者。コーネリア女王の書簡を持っているそうだ。何、本当か。わからん。だがここで追い返すわけにはいくまい。待っていろ、領主様に確認してくる。お会いになるそうだ。行こう、レフィア。え？おい、その女はダメだ。レフィアは俺らの連れだって。そうそう、先に着いちゃっただけだし。な、行こう行こう。ありがとね、また助けてもらっちゃった。気にしないで。そうそう、嘘ついてないし、最後まで行くところが一緒だっただけだって。コーネリアから来た大人の使者だな。はい、私たちはあの村はバハムート軍の侵攻を受けたと聞いている。その助けを求めに来たんだ。まさかまだ侵略されていないとでも。確かに侵攻を受けましたが、今は。あなたは誰。ん、お前はレフィアか。あなたは誰。知っているだろう、私はお前の。違う、あなたは高おじさんじゃない。え、何、どういうこと。そうか、この変化に確信を持つとは、やはり貴様はアプリカント。まあだからこそ町から追い出してここに戻れぬようにしたというのに。おじはどこなの。目の前にいるではないか。私は疑いもなくお前のおじだ。どういう。興味が出た。これは明らかに因縁だ。他からの大人がアプリカントを引き連れここに現れた。しかもそのアプリカントがこの身の血族だとは。この因縁、どこまでのものか。興味が抑えられんわ。こいつだったんだ、この町にテリトリーを張ってたのは。バハムート兵なのか。でも他の兵と少し違うみたい。気をつけて。Yeah.
止まらぬぞ。もっと見せろ。銀は何だ。エニシはどれだ。もっと。セグリワデス様。何をだと？この愚か者め、アプリカントに覚醒の機会を与えるなど、愚のこっちよ！なんか、やばそう。奴らは殺さず、生かさず、捕獲する。こっちじゃ！え？あの猫？逃げるのです。神のやつめ、時には我らにも苦を与えるぞと言いたげのようだ。ああ、助かった。ありがとう、シェルロッタ。まったく心配になって見に来たら案の定というところだな。何その変な特技。お前に言われとうないわ。まったく。まあそんなことはいいから、ちょっとこれで街を見てみろ。なんだこりゃ。え、空から刺さってるの。タマも見るのです。あ、レフィアも一緒に見てみるですよ。何がどうなってんだ。私も詳しいことは分からん。そもそもそのメガネを宿に置いていったやつも、それが見える原因を調べておったからな。そいつが言うには、連邦に所属した町は全てそう見えるらしい。まあその話を思い出してついでに持ってきたんだが、さっきの漁師といい、一体何が起こってるんだ。今その答えは誰も持っておらん。でもどうしよう、ツインエスの話を聞くとかもうそんなレベルじゃなかったし。なんじゃ、ツインエスがどうした。実は、そういうことなら私に任せておけ。あ、なーに、この町でツインエスに連絡をつけられる奴らを何人か知っておる。そいつに伝言を頼んでおこう。本当ですか？ありがとう。シェルロッタって見た目よりずっと長生きだから、すごく顔が広いんですよ。よかったですね。年のことは言うな。なあなあ、ところでなんで猫になってたんだ。それは少々読んどころない事情があってな。まあ端的に言えば移動が楽。え、そうなんだ。さて、そんなことよりお前らはこれからどうするつもりだ。気になることは多いですが、ツインエスの件もお任せできたので、元のミラージュ集めの旅に戻ろうかと思います。ああ、連邦の居城や母さんの情報も集めながらね。賛成賛成。この町から先に進むなら下界に出ることになると思う。そうなると港で誰かに船を借りるしかないと思うけど。大陸の端にある港町だもんね。分かったわ、あとは心配しないで。二人はどうすんだ。私の宿に戻るか。レフィア、狼どもはいなくなっておるから帰るのは問題なさそうだが。はい、高尾寺のことはゆっくり考えたいですし、一度戻ります。いいですか。もちろんだ。それじゃあ二人とも本当にいろいろありがとう。ここから先も気をつけてね。う
それじゃあね。シェルロットも助けてくれてありがとな。ああ、そういえばラン、まだ踏まれた尻尾が痛いんだが、どうしてくれる？え？ああ、やっぱあん時の？いや、どうするって言われても。